はいどうもお疲れ様です。 TIE ルーでございます。というわけで今回はですね、第2弾エイペックスレジェンズでムカついたことあるあるということでね、紹介していこうと思います。で、前回ですね、高評価5000超えたら第2弾やりますよっていう話をしたんですが、ありがたいことにね、1万4000ぐらいいったんでね、まあ、そろそろ動画にしないと怒られるなってことでね、紹介していこうと思います。で、今回もそうですね、高評価1万超えたら第3弾やろうかなと思います。まあ、すぐには超えないと思うんですけれども。で、前回見てない人向けに言うと、これは俺がエイペックスをプレイしてムカついたことじゃなくて、視聴者に募集した様々なムカついたことあるあるを紹介していくという動画になっております。で、今んとこね、視聴者からの投稿が1万8000件ぐらいあるんですね。お前らムカつきすぎやろっていう話なんですが、で、前回はその1万8000件中20件ぐらい紹介したんですが、このペースでいったらパート90までいっちゃうんで、今回はもうテンポよくね、ガンガンね、紹介していこうと思います。では早速いきましょう。家を丸々一つ漁って武器がないとき、これはあるあるやね。こういうときに限って敵はレベル3アーマーマスティフっていうね、理不尽なゲームです。味方がローって切れながら言ってたのに、なぜかアーマーがある時、これもある。ミリとかローとか言ってる時に限って、大体ミリじゃない。本当にミリの時はドミリって言いましょう。試練でプラウラーに殺されたこと、それはお前が雑魚。モザンピークで殺された、モザンピークじゃなくてモザンビークな。保管庫をこっそり開ける野良、独り占めレベル100やね。これ後で言ったら半端にノックダウンシールドレベル2くらいしか残ってないってやつやね。で、俺解決策考えたけど、3人揃わないと保管庫を開けれないようにすれば喧嘩しないんじゃないかと思います。キャラ選択画面で、はい、パスファイターを使わせませんって言われた。それはムカつく。 ID5 ちゃんにさらしていいよ。チーターのバンガロールがオートエイムなんて存在しないわっていう、うん、オートエイムはあります。てか最近チーターがまたメガ進化してるらしくて、敵が棒人間で表示されて状況がよくわかる上に、ホービング弾が当たるときは敵が強調表示されるらしいですよ。味方のレースがトイレと言って放置して、その試合ずっと帰ってこなかった。おしっこ5リットルぐらい出してそう。味方のコースティックガスで室内に入れず死亡。いや、そんなやつおらんやろ。開けて、ここ開けてほしい。バーなんてことだ。吐息だけ聞こえてくるボエチャ。トゥルルー、下手くそが、ゲームやめろデブと言われた。痩せろデブ。モザンピークにピンを刺された時、いやだからモザンピークじゃなくてモザンビークな。ウィングマンでフリックショットしてたらカルピスの原液がキーボードにかかったこと。え、あの原液をそのまま飲んでいらっしゃる昆虫か。味方に R99 で岩にバカって書かれたこと、これはムカつく。しかもその後にライトアーム要求してくるパターンのやつな。ちなみにチャージライフルを使うと綺麗に文字が書けます。オクタンが金ヘル取ったこと、まあ興奮剤いっぱい使いたいんじゃないですか。味方がオクタンを使った時、ランクまでオクタンをピックするやつ、ランクまでオクタンは使われること、高ランクタレの裏がオクタンを選ぶ、突撃しまくるオクタン。え、お前らオクタンに親を殺されていらっしゃる。 Windows キーを押してデスクトップに戻された、これはムカつく。しかも焦ってる時限って押しちゃうっていうね。ちなみにゲーム中 Windows キーを無効にする方法があって、それをすれば解決するかと思います。ポリコレを意識しすぎて可愛いキャラがいないこと。は？ Apex に可愛いキャラがいない？こんなにスタイルが良くて可愛いキャラがいるのに、ほら見てください、ボンボンボンです。ありません。 Apex 最高、人生幸せそう。アークスターを運んでくる味方、一番迷惑なやつ。アークスター刺さったら俺から離れろ。ランクまで放置しながら AV 流すやつがいたこと、まあイライラするけど、とりあえずことが終わるまで待ってあげたらいいんじゃないですか。お芋に通り過ぎざまに撃たれて心臓が2秒止まった時、成仏してくれ。ランクまで味方へミラージュが来た時、ボブサップエイミー土下座しろ。レイスがミソジだったこと、そう意外と年いってるよね。ミソジでナルトバッシュにしてると考えたら、まあちょっときつい。野良二人がボイチャで女なら屈伸してって言ってきた。露骨な出会い中、なんやねん女なら屈伸してって、失礼すぎやろ。女がいない、いやこのゲーム出会い中多いな。まあそんなに女とゲームしたいんなら、ツイッターでエイペックス女子って調べたら承認欲求プレデターの自撮り女子が出てくるけどな。ホップアップのディスラプター弾が最後まで見つからないこと、うん、だって削除されたもん、シーズン2で脳みそ止まってるやん。まあ知らない人いると思うんやけど、昔オルタネーターにディスラプター弾っていうアタッチメントがあって、これを装備するとオルタネーターのダメージが G7 と同じになるっていうね、うん、あの出て1日で修正されました。アンチが山の反対側の時、いやこれでイライラしてたら多分このゲーム向いてないと思う。モザンピークしかなかったこと、いやだからモザンピークじゃなくてモザンピークだっつったんだろ。最近 Apex の動画ばかりでバトルフィールドの動画が少ない。すみません、バトルフィールド6が出たら本気出します。 Apex のせいで講義に遅刻した。
それはお前が悪いやろ。まあでも偉いよまだ。俺はバトルフィールドしたいから大学休みなくって、あの数学1って単位を大学1回生2回生3回生4回生全部落とし続けたからね。まあ、そのまま数学1の単位を取れずに卒業しました。せっかく前に買ったのにボイドウォーカーの再販が来たこと、これはわかる。せっかく古参アピールできたのに再販って微妙やと思う。うちのネット回線が雑魚、それは仕方ない。頑張って親を説得してニューロ光を契約してもらいましょう。もし一人で暮らしてるなら引っ越しましょう。ちなみに俺は大学時代格ゲーをよくやってたけど、回線がクソすぎて2チャンにさらされまくりました。全然バック見つからへん。そう、初動見つからない時はマジで見つからない。だいたい拾ったグレネードを捨ててバッテリーを詰め込みますね。どこあさっても手羽先しかない。なんでやねん、手羽先強いやろ。単独効果する人、そう、生きて単独効果するやつに限ってすぐ即死即抜けするけどね。単独効果が許されるのはセリーだけです。カドマチインキャマスティフ、まあ確かにムカつく。ただ対応できないお前が悪い。ブラハス買おうぜ。ライスラインのヘルスドローなさない。え、ご飯？フレンドが下手くそ。お前がキャリーすればええやろ。ルーさんが久々にチャンネル登録を進めるとき、え、これでイライラする人いるんですか。俺の落としたカゴボット、うん、まあムカつく。ただ取られたくないんなら自分の真上に落とすしかないね。まあ、ちなみに俺はクランメンバーにカーゴボットで殺されたことがあります。まあフレームって言うんやけど。はぁーって誰。仲良しな日分けの丸いところの遠距離でチャージライフル撃ってきてアーマー悪くせに詰めてこないやつ。いつの間にか単発になってた時、これはわかる。間違って射撃モード切り替えてるよね。野良で効果地点にマーカーしてない人、これは2人が舞台組んでて自分が野良の時にありがちやね。まあそういう時は自分でマーカーを出してあげると結構従ってくれます。デスボックスが邪魔でドアを開閉できない時、あるあるすぎる。お前そんなとこで振動ちゃうぞとね。エイペックスがうまく起動せずにカセットを抜いて息を吹きかける時、あの平成初期の方ですか。カノン栄子のデトバが下手。いやそこがカノン栄子の魅力やん。ちなみによくおすすめでカノン栄子がカンボジアの警察訓練に行く動画が出てくるんですけど、機関銃を的に数百発撃って一発も当たらないシーンが私は好きです。ウィングマンだと思ったらモザンピークだったこと、これはあるある。しかもそういう時に限って隣にヘビーヤマが落ちてるからなおさら分かりにくい。あとモザンビークな、海外サーバーで生活音がうるさすぎるキッズ、まあ、これもあるある。大体なんか遠くの方で兄弟喧嘩の声がうっすら聞こえるよね。アジャイの顔、おいやめとけ。うんちしたくなった時、ランク待ち中にうんちしたくなる、うんち行きたくなる、うんちしに行ったら殺されてる、途中でうんちに行ったらバナになってる、隠れてうんちに行ったら気弱りしてんで、試合前にうんち行け。うんちみたいなのら、のらもうんち。敵に近すぎるデストーデム、これはわかる。敵に利用されるオチやからね、ちゃんと遠くから置きましょう。 TI クランという漁夫陰キャクランにキルされたこと、ちょっと勘違いしてるみたいやけど、 TI は漁夫陰キャクランじゃなくてカジュアルイキリクランです。リア友読んで配信中に本名で呼ばれたこと、それは考えただけで怖い。これがあるから俺は友達を配信に呼ばないんですよ。いや待てよ、友達いねえ。味方がデストーテも多くの失敗しまくること、そんなやつおらんやろ。やるならもう今しかないよ。耐えて耐えて耐えて。オッケーオッケー、開けた開けた開けた、落ち着いて。何してんの。来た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 、もう出た。あ、いたわ。カノエコのキラーが下手、そこがカノエコの魅力。ルーサーの文句言われてパーティー内で大喧嘩しました。あ、なんか嬉しいですね、俺のために怒ってくれてね。チャンネル登録してない、しばくぞ。人がセル巻いてるでしょうが。何があったんや。クリスマスに野良の人がボイチャでイチャイチャしたこと、うん、殺せ。大パンしたら PC にお茶かかったこと、まあそういうことがあるから近くに飲み物がないこと確認してから大パンしましょう。 PC は壊れた、どれだけの量。ワールズエッジの試練をやってたら上から老婆で奪われたこと、まあ老婆の特権ではある。野良のネーミングセンスが悪い、いや別にいいやん。ちなみに一番ムカつく ID はネタバレをするやつね。この前もう城之内死にますって ID のやつがいたからね。遊戯王ファンの人は怒ってると思う。ジップラインに9人乗ってこられました。そんなに乗ってくることある。はい、というわけで今回はたくさん紹介するため結構テンポよく行きました。ただやっぱ1万8000件もあるんで、まだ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 ネタあるんで、第3弾やってほしいって人はね、最初言った通り高評価1万いったら次回作やろうと思います。ただ1万8000件あると言いつつも結構似たような内容とかが多いんで、さらに募集かけます。概要欄の URL に応募フォームあるんで、そっからイライラしたこととかムカついたことを書いてもらえればいいかなと思います。他にもこんなことあるっていう珍事件とかもね、書いてくれればね、結構ネタとして助かります。というわけで今回の動画以上になります。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録今度こそよろしくお願いいたします。じゃあバイバイ。